見てくれてありがとう。私のチャンネルを購読してください。新しい動画が届くと通知が届きます。昨日投票が行われた衆議院議員選挙で、自民党が単独で絶対安定多数の議席を獲得しました。一方で、甘利幹事長は自身が小選挙区で敗れたことから辞任の意向を固め、岸田総理に伝えました。岸田首相、与党で過半数を取った、政権選択選挙において信任いただいた、このことは大変ありがたかったと思います。加えて、自民党の単独過半数、これも国民の皆さんにお認めいただいた。ぜひ、そうした結果を踏まえて、これからしっかり政権運営、国会運営を行っていきたいと思っています。自民党は261議席を獲得し、過半数である233議席を単独で上回りました。また、絶対安定多数の261議席を確保。これにより、衆議院に置かれる常任委員会すべてで委員長を出した上で過半数の委員を確保できるため、国会の安定的な運営が可能となりました。一方で、自民党の甘利幹事長は小選挙区で野党候補に敗れ、比例復活しました。甘利氏は辞任する意向を固め、岸田総理に伝えました。政府関係者によりますと、岸田総理は今日にも対応を決めるということです。日本維新の会松井一郎代表、これ政権選択選挙なんで、自公で過半数なんで、我々は負けてるわけでしょ。少し数を増やしていただいたという認識を持っています。こうした中、野党では、日本維新の会が公示前の3倍を超える41議席と大躍進し、自民、立憲民主に続く第3党となりました。自民、公明の与党に維新を加えると、憲法改正の発議に必要な全議席の3分の2に当たる310を上回っています。また、立憲民主党は96議席、共産党は10議席を獲得しました。立憲民主党枝野幸男代表、自民党が強いと言われていたところでも接戦に持ち込めたと思っておりますし、そういった意味では一定の成果あったというふうに思っています。立憲民主党の枝野代表は、野党共闘について一定の成果を上げたと強調しましたが、立憲民主党は公示前の勢力を下回りました。このほか、令和新選組が3議席、社民党が1議席を獲得するなどしています。1日9時29分。